ご通報者の皆様、私たちは来る東京オリンピック・パラリンピックにおいて台湾の選手団を台湾の名前でお迎えしたい、そのように訴える署名活動を行っております。なぜかといえば、4年に一度にかつて開かれてきたオリンピック・パラリンピックは台湾だけは自ら台湾と名乗ることが許されなかった。代わりにチャイニーズ・タイペイ、中国領土の台北というおかしな名前を押し付けられた。なぜか、誰が押し付けたかといえば、中国の圧力に屈した国際オリンピック委員会 IOC です。そして日本を含む各国はそれを見て見ぬふりをしてきた。4年実のオリンピック・パラリンピックで台湾だけがこのような不当な差別を行われている。台湾の存在が否定され、台湾の選手及び国民の人権が蹂躙されているんです。来たる我が国で行われるオリンピックとパラリンピックでは、このような台湾への侮辱、何としてもやめさせたいと思いまして、主催者の一つ東京都に対し、台湾は台湾と呼ぼうと訴える請願署名を行っているんです。どうぞ皆様ご協力お願いします。集めた署名は東京都議会に届けます。そしてこの署名集めは実は台湾でも行われております。日本と台湾一緒になって東京都に対し、台湾をチャイニーズ・タイペイと呼んではならない、台湾は台湾と呼ぼう、中国の政治圧力に屈しちゃダメだ、オリンピックを中国の政治宣伝の舞台にしてはダメだ、台湾侮辱のオリンピックにしてはダメだと訴えているところです。誰でもこの主張を反対しないと思います。良識ある日本人であれば反対できないはずです。署名ご協力をお願いします。東日本大震災の際、我が国の被災地に対して200億円以上もの義援金を集めてくれたのが台湾の人々でした。この友情に我々は応えなければならないんじゃないでしょうか。もしこの日本に対してあれほど手厚い支援をしてくれた台湾の人々、我が国で開かれるオリンピック・パラリンピックで侮辱していいわけがないので、署名ご協力お願いします。東京都に訴え、日本政府に訴え、国際社会にも訴えましょう。台湾は台湾人の国です。中国領土ではない。チャイニーズ・タイペイなどと呼んではならない。台湾の存在を否定するな。そういったことを国際社会にも伝えていきたい。そのためには日本国民の良識を結集し、世界に訴えていくべきではないでしょうか。そのための請願署名なのです。署名ご協力をお願いします。来賃早官官的台湾朋友们大家好，我们是2020东京奥会台湾教民推动协议会，今天我们在这里展开联署活动，我们需要台湾人的协助。我们这个台湾教民联署活动是向东京都议会诉求2020东京奥运台湾代表团的名称 Chinese Taipei中华台北改称为中名为台湾的联署活动。台湾不是中华台北，台湾朋友们千万不要误解，所谓台中华台北的中华，并不是指中华民国，包括我们日本在内的国际社会都认为世界上只有一个 China 就是中华人民共和国， Chinese Taipei 指中华人民共和国的台北这一点。所以中华台北这个名称是错误的，完全是错的。台湾自称中华台北是一个非常危险的行为，因为中华台北这个名字容易使国际社会误以为台湾是中国的一部分，中国有权利并尊台湾。所以我们今天向台湾朋友们提出一个建议，台湾人民应该向国际社会发出声音，说
台湾就是台湾，不是中国的一部分。东京奥运不能使用中华台北这个假的名称侮辱台湾，否定台湾存在。我日本是非常亲台湾的国家，日本人民也是非常友台的人民。我们内日本人真的不想看侮辱台湾的东京奥运，真的不想看侵害台湾人民的人权的东京奥运，也不想看被中国利用的东京奥运。所以我们希望台湾朋友们协助我们的联署活动，日本台湾一起加油。日本和台湾是生命共同体，也可以叫命运共同体。日本台湾是一个很好的兄弟，所以我们应该一起加油的。从台湾来的观光客的朋友们，请欢迎你们踊跃参与我们的联署活动，一起说台湾就是台湾，不是中国的一部分。谢谢大家，祝你们旅途愉快。どうぞ皆様、台湾はチャイニーズタイペイではなく台湾であるというこの現実を直視し、我が国で開催されるオリンピックとパラリンピックにおいて相変わらず台湾をチャイニーズタイペイなどと呼んで、台湾の存在を否定し、台湾を侮辱し、台湾の人々の人権を踏みにじる、そのような状況を作ってはならないと思うのです。国民が黙ってるから中国がいつまでも台湾は中国の領土であるということを平気で言い続けるんであります。日本人だけじゃない、国際社会がみんな台湾は中国の領土であるという中国のプロパガンダに惑わされ、台湾だけが4年に一度のオリンピックで自らの名前を名乗ることができず、チャイニーズ・タイペイという偽りの名称を付けられ、こういった迫害差別を受けながらも世界中がその深刻さに気づかない、みんな中国に騙されている。しかし3年後オリンピックを開催するこの日本の国民は目を覚まし、世界に向けて台湾はチャイニーズ・タイペイではない、中国領台北ではない、台湾は台湾である、東京オリンピックを台湾差別のオリンピックにしてはならない、そういったことを訴えていこうではありませんか。私たち日本人だけじゃない、台湾人も今一緒になって同じ運動をやっています。どうぞ皆様、署名にご協力お願いします。上谷門周辺で我々の仲間が一生懸命署名を呼びかけています。一人でも多くの国民の良識ある声が求められています。東日本大震災で台湾の人々から多大なる支援を受けたことを今一度思い出しましょう。そしてその台湾に恩返しするためにも、あるいはその台湾を侮辱するようなオリンピックにしないためにも、署名にご協力をお願いします。集めた署名は東京都議会に請願という形でお届けします。よろしくお願いします。